超鮮度です。本日も FIFA22 のキャリアモード、日本人だけで欧州を席巻する企画、舞台は5年後ということで戦っていきます。さあ本日はね、プレミアリーグ第37節のレスター戦なんですが、日本代表がねワールドカップ出場決めたっていうことで、まずはおめでとうございます。そしてね、本日はプチ企画で、ワールドカップ予選最終節のベトナム戦の予想スタメンで戦ってみた、やっていきます。まずはプレミアの順位表を確認しておきます。はい、こちら順位表です。我々は現在7位で勝ち点59、もうね優勝も無理だしトップ4も無理だしっていうことで消化試合なんですよね。なのでね、今回はプチ企画で戦っていきます。まああとはあれだね、怪我人出ないようにだね、チャンピオンズリーグ決勝があるんで。一応対戦相手のレスターは9位で勝ち点53です。それじゃあ試合いきます。はい、まずはスタメン発表です。キーパー谷、ディフェンスライン右から菅原、板倉、富安、橋岡、アンカーに遠藤、インサイドハーフ右が森田、左旗手、スリートップ右から久保、上田、三笘です。ディフェンスラインについてはね、私のチームメンバーの関係上今回ね代表選ばれてない選手も入っています。そこはちょっとねご了承ください。一応ねディフェンスラインガチ予想しておくと、右サイドバックはまあ山根がそのまま入る、センターバックはまあ板倉と俺谷口予想かな、で左サイドバックは中山雄太予想です。雄太中山はこのチームいるんですけど、なんか尋常じゃないくらいに疲れてたんで今回はベンチ外です。前線3人は三笘、上田、久保の予想です。まあさすがにスタメンで試してくれるんじゃないかという予想です。アイレスターのスタメンこちらです。いやマジで普通に強くね、リュディガーとかコケとかいたっけか。まあ消化試合なんですけどね、バチバチに戦っていきます。それじゃあ試合いきます。プレミアリーグ見るなら鮮度。はい、試合スタート。いやマジでオーストラリア戦熱かったわ。マジワールドカップ決めてくれて本当に良かった。いやオーストラリア戦で決められたのはでかいよね。まあさすがにベトナム戦本当にメンバーいろいろ試してほしいんだよね。まずいぞこれは。いや強くね、ジョナサン・デイビッドにぶち込まれたわ。ちょっと苦しい立ち上がり、かなりしっかり崩されたわ。しっかりパス回されてね。どんまいどんまい。はい、0-1。さあ、レスターのコーナーキック。ここは後世頼む、OK。これは前にスローイングいきます。前に誰がいる？久保、竹房だ。これは一人旅狙う。これは一人旅狙って、いや、待って、あっさり取られた。リュディガー組んでなんだよね、センターバック。普通に強えよ、マジで。いや、ちょっとカオルのドリブル弾狙いて。カオルマジでやばかった。怪物だろ、あのゴール。つかもう85分とか残り10分で、カオルとか相手からしたらうざすぎるだろ、マジで。つか俺普通にさ、なんか、若干カオルのジョーカー弾みたいな予想してなかったか。前のなんかオーストラリア戦の動画で、綾瀬からパスが通らねえか。いやー、ここ通したかった。今裏にスペースあったからね。綾瀬も次はスタメンで見たいな、個人的には。まさかの浅野だったからな。まあ浅野の方が言うて安牌だったか。俺はちょっと、綾瀬スタメン予想してたけど、今までの森安ジャパンの経験から言うと浅野センターフォワードが一番安牌だったわ。確かに。そこはちょっとマジ盲点だったけど、冷静に考えればマジ妥当な選択肢だった。頼むよ、ここクロスを許さない。クロスを許したくない。危ね。強い。エンディ、オッケー。ノーファールだよね。ナイス。カウンター行きたい。ヒデ。オッケーオッケー。いやー、ちょっと苦しいな。攻めが。オッケー、ナイスカット。ここは前やってる。竹下上がってきてくれ。こっちに出して。レオから竹下にパス通らねえか。レオも見たいな。レオ使われるなら中盤なのかな？サイドバックなのか。まあ、で、多分中盤だよね。使うとしたら。だから一応予想は、あぶね。危ねえ。なんで予想は一応中盤で今日組んでます。まずい。危ねえ。ちょっとマジで全然攻められてないけど。ファールもらって続けます。カオルからここはレオ。綾瀬に行って、綾瀬からスルーパスが通らないね。さあ右サイド攻められてくる。ボール取りきれない。J ラムズィって誰だこれ。まずい。通されて。うわ、オフサイでしょ。危ねえ。止めたよ、ナイス構成。オフサイだったか？なんかイエローカード出てる。さあ、右サイド来てるよ。ここは奪う。
レオナイスカットで、綾瀬からオッケー、カオル来た。これは、でもカオルじゃなくて竹下巻いてるけど、綾瀬に出す。誰に出してんの？レスターの右サイド。頼むぞ、マジで。やらすなよ。ここはカットしてカウンター行きたいところなんだけど、まずい。まずい、これは、うますぎ。ジョナサン・デイビッド、うますぎ、今のは。いや、渋い、渋い、渋い。攻撃なんもできてねえぞ、俺ら。いや、ちょっとまずくね。なんか俺らいきなりまずチームの調子めっちゃ落としてんだけど。いや、素晴らしいボレー。大丈夫か？ CL 決勝に向けて、こんなプチ企画やってる余裕ねえか？しっかり戦術見つめ直すべきか？はい、02。ちょっとカオルドリブル弾見せようぜ。一回ここ戻します。橋岡大ちゃんに。いや、まさか俺、あそこで俺カオルマジ、仕掛けたのビビったもんね、正直。仕掛けなくていいだろうと思って見てたら、ぶち込んだから、アイゼンハ終了。アイゼンハのスタッツこちらです。我々シュート0本でよ、ラストパスの質上げを、パス通ればみたいなシーンいくつかあったから、アイコンスタート。さあ、まずい位置でボールカットされて、怖い、打たせたくね。うわ、繋いできたけど、ナイス、ナイスだよ。いやー、ちょっとボール奪いきれない。まずいな、ウォーカー・ピータス。パスを許すな、パス許すな、オッケー、ナイス、パスコース、シュートコースも消して、クロス上がってー。いや、ジョナサン・デイビッド、ハットトリック。苦しい。全部決めんじゃん、こいつ。言うて相手もシュート3本だろ、これで。3本目でしょ？苦しい、全部決められてる。コケの39ってなんだよ。いやー、クロス上がって、ここ合わせてきた。さ、まさかの展開03。さあ、左サイドのチクエゼ。ちぎりを許すなよ。竹房しれっと、あれか。元チームメイトだよね。オッケー、オフサイド。さあ、左サイドチクエゼ。まずい。ラムジー来た。ラムジーってこれ誰だ？ J ラムジー。チクエゼ。おい、待って、止められない、止められないところ。どうなってんの、これ。終わってんだけど。4-0。マジで終わった。ちょっとマジで戦術変えないといじるわ。コケの体畳んでのボレーね。いや、これ止めれねえか。はい、選手変えます。モーリッターに変えて田中を。あと、綾瀬に変えてちょっとごめんなさい。フラッシュ強豪いきます。一応、浅野インの感じでいきます。はい、04。さあ、田中をからコカ竹房行って、強豪に一回当てる。ちょっとここはコで勝負。コで勝負。コで行った。いやー、コーナーキックのチャンスを。板倉、こうがいて、うん。さあ、渡る遠藤から、ここは青。強豪空いてんな。あ、ちょっと香りに出しちゃったけど、強豪に出そう。強豪に出して、竹下いい感じに来たけど、逆、大外使う。青も来てくれ。来た。マイナスに、いや、パス出したい。ここ竹下に行く。いや、青に行っちゃって、ミスった。通さなかった、通せなかった。さあ、ギャラが、これ、粉ギャラがっぽいな。頼むぞ。マジ強くね、粉ギャラがもういんの。5年後のギャラガーとか相当強そう。オッケー。雪なりからここ青じゃん。で、レオに行って、香りにね、お、すげえ削ってこなかったか、今。ちょっとミスった。いや、つなぐ。いや、待って。すまねえ。マジでごめん。今日全然本当に攻撃全くいいシーン作ってね。集中。意地見せんぞ。オッケー、ここはナイス大ちゃんで、縦当てます。いいよ。レオが上がってきて、竹房あるな、これ逆サイド。ナイスパスじゃない？素晴らしいパス。いや、キーパー出てくの？ループで行く。でけえよ！いやー、いいボールだったけど。キーパーも超中途半端だったし。いやー、でかくなった。長いボール蹴ってきて、ここは、大丈夫、キャッチしてもいいんだよ。これこういう場面になったら、R1 押すとキャッチできます。一応、FIFA の、ティップスを教えておきます。さあ、橋岡大ちゃんから逆サイ展開します。で、これは田中碧。で、そういえば逆サイドじゃなくて、カオルに変えて、純ちゃん入れました。いや、今、レオナイス上がりだったけどね。ちょっとうまくタイミング合わずに使えなかった。さあ、渡るから逆サイフロー。オッケー、雪なり、京吾が空いた。京吾に、なんとかパス通って、田中碧、もう一回京吾。ニアに行く。いやー！マジか。カオル、じゃなくて純ちゃん、落として、いやー！ここでも、バタルが拾って、青だ。青のドンピシャミドル。いやー、攻撃良くなってんだけどね。
でかいなりきんでんな、竹打ちんでんな。さあここはちょっと忖度ゴール、いや忖度ゴールいただきましたって言おうとしたのに止めんのかよ、こいつなんだよ自作自演、スーパーセーブじゃねえぞこんなん。トーマス取りたい、取れない。チュクエゼ、チュクエゼ絶対モブだろこの感じ、頼む、取れない。エンディ、うわここナイスナイスカットで、いや苦しいとか選んじゃった、純也に出したかったけど、あでもロスタイム4分、なんとかドラマ見せようぜ、ドラマと言っていいのか分かんないけど、いらねえぞ、いらねえよ5失点目は、危ない。ブエンディア、オフサイド、オフサイド、危ねえ。ちょっと最後マジ見せるよ、繋ごう、しっかり繋ぐよ、時間あるからねまだ。竹下に繋ぐ、強豪に一発、いや違うとこ行っちゃったけど、来た、ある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 よ、マジあるよ。終わっちゃった。はい、試合のスタッツこちらです。いや後半途中からそこそこ盛り返したけどな、 4-0 敗北はちょっと納得いかないね。はい、試合のスタッツこちらです。まあ評価点は苦しみましたね。はい、プレミアの順位表こちらです。我々は順位変わらず7位です。で残り1試合なんでね、ワンチャンレスターに巻かれる可能性は残ってますね。もう7位か8位は確定ですね。9位から16位こちらです。17位以降こちらです。あとチェルシー優勝確定ね、おめでとう。はい、続いて今後の日程です。次回はプレミア最終節のウエストハム戦です。いやここに来ての3連敗マジでまずいぞ。なんかねアップで入ってから前まで機能してたね戦術が若干機能しなくなってる気がすんだよね。次回のウエストハム戦はね、あんま使えてない選手たちね使ってあげようと思ってたんだけどね、シンジカガーとか久々に試合出そうと思ってたんだけど、ちょっとね CL 決勝に向けてね戦術組み直さないといけない可能性出てきてるんで、ガチガチメンバーで臨むかもしれません。それじゃあ本日はねここまでにします。チャンネル登録とか高評価とかコメントとかぜひお願いいたします。それではありがとうございました、失礼いたします。